SDGs の取り組みを通して地元に貢献しようと、佐賀市の中学生が漁港の清掃活動を行いました。この取り組みは海をきれいにして佐賀市川副町の主要産業である有明海の海苔養殖を守ろうと川副中学校が去年から行っています。今朝は佐賀市川副町の戸狩漁港で生徒14人が地元の漁業者らと一緒に流木や空き缶などを拾い集めました。ゴミがとても多くてびっくりしました。漁港をきれいにすることにもつながるけど、海とかをきれいにすることにもつながっていくので大切だなと思いました。川副町がきれいになってみんなが暮らしやすい環境を作れるといいなと思います。このほか今日は福岡県や熊本県も含め有明海沿岸で一斉に清掃活動が行われ、県内では1620人が参加し、4トントラック82台分のゴミが集まったということです。